ジャン君、おはようございます。おはようございま す。今日は早朝からですね、僕ギター練習中です。練習というよりもですね、オープンマイクの時に浅野さんというジャズベースの、人からですね、黒岩さんちょっと真面目にコードを抑えすぎだよ、もっとサボりなよっていうアドバイスを受けました。今やっぱ真面目だな俺、こうやって書き出しています。ね、いわゆるジャズの基本基本4和音っていうのがあってですね、これをこのここがポイントなんですけど、このバッテンのとこね、抑えないで弾く、要するに抑えてないとこは弾かないっていうテクニックですね。テクニックっていうのか、それを、教わりました。で、ちょっと改めてちゃんと分かるようにですね、耳で聞いて手で覚えたつもりなんですが、もう一つ僕が覚えが悪いので、ネット上でこうやって書いてくれてる人がいます。これで、まずメジャーセブン、マイナーセブンス、ドミナントセブンス、マイナーセブンスフラットファイブというやつね、なんかディミニッシュとかそういうやつになるのかな、というのを書き出します。真面目だね。これのおかげで人差し指で全部を一気に押さえるっていうのをやめることになるので、比較的手が楽に押さえるようになります。みんななんであんな軽々弾くんだろうと思ってたらこれだったんですね。やります。ポンちゃん、おはようございます。ポンちゃん、ジャン君、ポンちゃん、ジャン君、ポンちゃん、昨日は爪を1本切らせてくれてありがとう。ジャン君は3本も切らせてくれてありがとう。今日も切りたいんだけど、もう忘れてくれたかな、昨日のこと。ジャン君はね、何抱っこって言えばいいかな、こう背中を僕のお腹につけて足をビロンと広げて抱っこする、あれをちょっとやってみました。あの形に慣れてくれるとですね、ちょっと嫌がるんだけど、あれ慣れてくれると爪切りやすいんだな。毎日やりましょう。毎日ちょっとずつね。ポンちゃんもね。はい。はい、ポンちゃん。どうした？目が覚めた？ポンちゃん。なんか寂しくなっちゃった。ポンちゃん、ポンちゃん、はい、挟むよ、はい、ポンちゃん、挟まろうや。挟まったらね、爪が切れるんだよ。ポンちゃん、ポンちゃん、ポンちゃん、なんだどうした、そしてジャン君のとこにでも行くか。ジャン君はよく寝てるよ。
ジャン君、ポンちゃん、爪切りなんかいかがでしょうか。どうですか、爪切り。今起きてきたとこなんですけど。これです。どう？どうですか。どうですか。ワンちゃんはすぐジャンプのそばに。あとじゃあ後でね、変な格好になってるよ。シリシリしてる。あ、尻尾のところがくっついて面白いことになってる。かわいい、かわいい、かわいい。あ、誰か知って。はい、ジャン君、ポンちゃん、そろそろ寝る時間です。寝る時間なのに今ちょっと目を覚まして、二人で遊び始めて。ポンちゃん、その爪研ぎとか片付けますよ。おやすみ。